心配性じゃな。普通どの動物も寝ていようが起きていようがさして変わらない。むしろ人間が寝ている時に無防備すぎるだけじゃ。いびきかいて寝てるのに説得力ないな。わっちはいびきなどかかぬ。まあそんなにでかくもないな。かかぬと言っとるじゃろう。分かった分かった。かかぬと言っとる。だから分かったって。あれだけ間抜けないびきをかいていてよく言うな。いびきなどかいておらぬ。